けるとヒルドイドは4つの製品が販売されています。冬の乾燥がひどい時は保湿効果の高いがいいですね。は年間使うことが多いです。皆さんこんにちは。皮膚科医の玉木ゆきです。このチャンネルは皮膚の病気でお悩みな患者さんに正しい知識を世の中に広げるため、現役皮膚科医の玉木ゆきがお送りします。今日お話しする内容は、皆さんも一度は処方されたことがあるこの薬、ヒルドイドについて、ヒルドイドとは、ヒルドイドの種類、ヒルドイドの闇、保湿はどのくらい使うのがいいのかについて皆さんにお話をさせていただきます。最後までご覧いただきますと、ヒルドイドについてよくわかるようになると思います。綺麗な肌を目指して皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決します。これなんですけど、皆さん名前はわからなくても見たことあるぞって方は多いのではないでしょうか。世の中にはたくさんの保湿剤がありすぎて何を使っていいかわからなくなりますよね。そこで今回は皮膚科でよく処方されるヒルドイドについて徹底解説していきたいと思います。保湿剤は大きく分けて2種類あります。皮膚から水分の蒸発を防ぐワセリンと、水分を保持する作用や炎症を縮めたり、皮膚の血行を良くする作用があるヒルドイドや尿素軟膏。この2種類は乾燥の度合いによって使い分けています。ヒルドイドはヘパリン類似物質といって、一般名の方も有名で、ジェネリックでもらっている方はヘパリン類似物質の方が馴染みがあるかもしれませんね。ジェネリックを含めると本当にたくさんの種類があるんですが、大きく分けるとヒルドイドは4つの製品が販売されています。どの製品にも 1g にヘパリン類似物質が 3mg なので 0.3% 含んでいるという点は同じなんですが、それぞれに使い心地に差があるので、今回はそこのところを徹底解説したいと思います。この動画で皆さんが上手に保湿ができるようになると嬉しいです。まずこちら、ヒルドイドソフト軟膏です。こちらはクリーム状で、他のものよりも保湿力が高くて、刺激が少なくて、どんな肌にも使えますが、少しベトつくので、水で洗い流されにくいです。冬で乾燥がひどい時や、他の保湿剤で刺激を感じやすい時、あとお子さんで角質の水分を保つ能力が少ない場合には向いています。で、次に、こちら。ヒルドイドクリーム。こちらはクリーム状で軟膏とローションの中間的な感じのものです。ヒルドイド軟膏よりも皮膚の浸透性が高いので、アトピー性皮膚炎の方には一番効果が高いです。水で洗い流されやすいので、ヒルドイド軟膏ではベタつくけど、ローションでは乾燥が改善されない時に使うのがおすすめです。そしてヒルドイドローション。こちらはさらーっとした使い心地で化粧品の乳液に近いです。広範囲に塗り広げたい時にも便利です。ベタつき感もなくて伸びもいいので、頭の中にも使いたい時とか、夏で乾燥がそんなにひどくない時、ベタつきが苦手な方には向いています。あとね、すごくわかりにくいんですが、ヒルドイドローションをジェネリックにしてしまうと B ソフテンローションといって、ほぼ化粧水みたいなものに変わってしまいます。ですごくとろっとした化粧水です。4番目のヒルドイドホーム。これは一番新しく販売されたもので、2018年の9月にヒルドイドホームが販売されました。泡で出てくる保湿剤で、ヒルドイドローションよりもさらに水分が多くなっているのでベタつきにくいです。だから夏で大量に汗をかくときや広範囲に使用したい時には向いています。なのでまとめると、冬の乾燥がひどい時は保湿効果の高いヒルドイドソフト軟膏を、夏場はさらっとしたホームやローションがいいですね。ヒルドイドクリームは年間使うことが多いです。で、朝はね、さらっとしたいけど、冬はしっとりさせたいなんて時は朝ヒルドイドローション、夜はヒルドイドソフト軟膏などと組み合わせするのもありですね。2014年のある時、突然 SNS や雑誌で美容には何万円もする高級クリームよりヒルドイドがいいで、ヒルドイドがもてはやされたのって覚えてる方いらっしゃいますか？ヒルドイドは県によっては
子供なら無料で処方できますし、3割負担の健康保険を使うと、ヒルドイド軟膏は1本180円くらいなので、薬局で保湿クリームを買うよりも安いんです。この保険でもらえるヒルドイドが1本何万円もする美容クリームよりもいいっていうことを発信した方がいて、このことがきっかけになり、美容目的でヒルドイドを処方してほしいっていう方が一気に増えて、ヒルドイドの処方が増えると当然医療費が増加しちゃいます。その額がなんと60億円とも言われてしまって、もうついには新聞に高級美容クリームより処方薬、医療費が増えた、乏しい危機感なんて記事が掲載されちゃいました。ヒルドイドは保険の効く美容クリームではなく、そのような使い方は医療費の無駄です。だって保湿剤が内科や外科などを含めた日本の医療費全体の 0.4% を占めちゃったんですよ。この問題があってからヒルドイドを大量に処方することができなくなりました。1ヶ月に処方できる量は県によっても違うようなんですが、かゆみを感じる乾燥肌の方は毎日保湿を塗り続けた方がいいんです。ヒルドイドはね、本当にいい薬なので、これまで通り必要な患者さんに処方できるといいなって思っています。もちろん市販の保湿剤でも効果が高いものもありますので、ご自身に合うものを見つけられるといいですね。で、保湿剤ってどのくらい使うのがいいんでしょうか？日頃診察をしていて、保湿剤の塗る量が明らかに足りないという方がいらっしゃいます。保湿剤を正しく使えている方って意外にめちゃくちゃ少ないんです。実はきちんとした塗り方を全身に毎日行うと、保湿剤の使用量は皆さんが想像されているよりもずっと多くなります。軟膏やクリームは人差し指の先端から第一関節まで出すと手のひら2枚分塗れます。ローションは1円玉ぐらいの大きさで手のひら2枚分です。フォームはフォームのキャップと同じくらいの泡を出すと手のひら4枚分の面積に使えます。もっとわかりやすく説明すると、皮膚がテカるぐらい、ティッシュペーパーをふんわり落とした時にペターって張り付くぐらいがちょうどいい量だと思ってください。あとは乾燥が良くなったらすぐに保湿を塗るのをやめてしまう方が非常に多いんですが、良くなっても 2,3 週間は保湿クリームを使い続けた方がまた乾燥は起こりにくくなります。しっかり保湿をして肌荒れのない状態を保つことで将来の肌質改善につながりますので、ぜひ乾燥肌の方は毎日保湿をなさってみてください。綺麗な肌を目指して皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決します。今日はヒルドイドについて、ヒルドイドとはヒルドイドの種類、ヒルドイドの闇、保湿はどのくらい使うのがいいのかについて皆さんにお話をさせていただきました。保湿の選び方がわからないという方は、ぜひ今回の動画を見て、どのように塗るのか、どんなものを選ぶのかを考えてみてくださいね。最後までご視聴ありがとうございます。このチャンネルでは綺麗な肌を目指す方へ皮膚科医が肌トラブルのお悩みを解決しています。今回の動画が少しでも役に立ったなという方は、コメントや高評価ボタンを押していただけると今後の動画更新の励みになるので、とっても嬉しいです。次回は美白クリームのハイドロ機能についてお話をします。では次の動画でお会いしましょう。さようなら。最後までご視聴ありがとうございました。このチャンネルでは綺麗な肌を目指す方へ皮膚科医が肌のトラブルのお悩みを解決しています。コメントや高評価ボタンを押していただけると今後の動画更新の励みになるのでとても嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。